ち一人ずつ春のピンクライトの1万円以内で全身コーデを組んだので、それをちょっと今から皆さんに紹介していきたいと思います。はい、せーの、どうぞ。こんにちは、アリアです。今回のコーデはこんな感じです。リロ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 、くるくる回る、じゃーん。まずトップスから紹介していくんですけど、このトップスはここに少し肩空きみたいなのがあって、少し開くだけで細くも見えるし、めっちゃポイントです。あとこの丈の長さがちょうどいい長さで、どんな服にも似合うと思います。このスカートが結構今流行ってる感じのパステル系っていうのかな、オルチャンっぽくてすごい流行ってます。あとね、ひもリボンが今流行ってるので、これもポイントですね。で、あとカチューシャ、これは差し色に赤を入れてます。以上です。エコのコーデはこんな感じです。まずこのイヤリングなんですけど、この紫のラメラメがいい感じに入っていて、すごい可愛くなっています。トップスなんですけど、ドロップショルダー、肩が落ちてるデザインになっているので、ゆるっとしたシルエットになってて、とても可愛いです。サイドスリットが最近の流行りになっていて、すごいおすすめです。あとこのジッパーも最近っぽくてすごい可愛いです。このスキニーパンツなんですけど、上から下にかけてグラデーションになっているんですよ。ちょっとデニムの色の濃さが。ハイウエストになっているので足長効果もあって、このボタンがウエストも細く見えるようになっています。あとこのダメージ両方にあるんですけど、これもおしゃれなポイントになっていて、とても可愛いです。あとこれストレッチがちょっと効いてるんですけど、なんか運動とかしやすいし、屈伸することも可能です。皆さん参考にしてみてください。バイバーイ。ひめこです。私のコーデはこんな感じです。メガネからですね。メガネは春とか秋とかにつけることが多いので、ちょっと春はポイント足したいなって時にちょうどいいと思います。そしてこのトップスジッパーがあって、両サイドにあるんですけど、この中の生地がちょっとふわふわとした生地なんですよ。ここと違う生地。そしてこのスカートですね、レースなんですけど、スリットが入っていて、バーベキューとかでも全然使えるかなと思いました。生地がですね、デニムっぽい生地になっていて、ガーリーなんですけど、スポーティーにもできたり、私みたいにスニーカーやポルチャンな T シャツとかと合わせても可愛いと思います。真似してみてください。バイバーイ。みなです。新コーデです。ゆなが今年おすすめしたいトレンドは甘すぎない白コーデです。パンツはキュロットパンツって言うんですけど、一見これスカートに見えるんですけど、なんか実はパンツなんですよ。トップスは今ミントグリーンとか淡いピンクとか流行ってるんですけど、この色なら普段明るい色は着ないなーっていう子にもチャレンジしやすいんじゃないかなって思います。裾がね、絞れるのはシルエットが、ね、調節できるのでグッドです。このワンポイントにカチューシャを入れるのも女の子らしくていいかなって思います。以上です。参考にしてね。イラリです。私の1万円コーデはこんな感じです。私は1枚でさらっと着れるチェックのワンピースです。ここにキュッキュッっていうゴムがついてるんですよ。このウエストがあることで寸胴に見えずにちょっとキュッってなることでスタイルアップもできるかなと思います。実は普通にボタンになってまして、開けれるんですよ。あ、そして中にですね、 T シャツもこれついていまして、シンプルな白の T シャツになっています。これは半袖です。中は私今これピンをつけてるんですけど、ピンクのシンプルなデザインのちょっと大きめのピンを頭につけることで小顔効果をちょっと狙うことができますよ。ちょっともう一つ、これパールです。パールはやっぱ春らしいじゃないですか、女の子らしくて。ちょっとピンクだけじゃ物足りないなっていう時にワンポイント足すことで華やかになるんじゃないかなと思います。ぜひ皆さん参考にしてみてください。ありがとうございました。バイバーイ。はい、皆さんどうでしたか？参考にしてくれると嬉しいです。全部ピンクアウトなので真似しやすいかなと思います、はい、もしこの動画がいいと思ったら高評価、チャンネル登録、通知を。